も見示さず。どうしたらいいの？ああ、出ておいで。出ておいで。出ておいで。中入っとく？新しいお家だよ。あれ、鳥ちゃん見つけた。新しいお家だよ。鳥を食べたらダメだよ。中入っとく？中入っとく？
よ。ちょっとあれと取るわ。